しましょう。トランクをどっかに。彼女は何を探しているんだろう。あったわ。私たち山のように宿題が出ているから、みんなで一緒に広々とした外で宿題をすることにしたの。準備万端よ。トランクを開けて宿題用の道具を確認しましょう。ええ。アロハモラ、最初の呪文成功だね。アロハモラは基本呪文集第7章だよね。その通り、基本呪文集第7章。何かの鍵を開ける呪文はアロハモラ。ただし呪文と同じくらい杖の動きが重要なことも忘れないでね。そう、杖の振り方が大切なの。アロハモラの杖の動きは大きな円を描いて、それをまっすぐ半分に割る。ほら、鍵穴みたいでしょ。じゃあ、あなた、次の呪文やってみて。やったー。どの呪文に挑戦しようかな。何かを宙に浮かせるのはどう。いいね。物を宙に浮かせることは魔法使いの最も基本的な技術。何か練習に使えるものは持ってきた。うん、トランクの中にある。ちょっと待ってね。忘れないように。そして杖の動きもはっきりと。スイッシュヘンフリック、いいぞ。あとはウィンガーディアムレビオサ。発音はいいんだけど。ウィンガーディアムレビオサ。待って待って待って、そんなに振り回したら危ないわ。動きが大きすぎるの。手首を上手に使うのよ。へえ、じゃあ優等生の君がやってみせてよ。ほらどうぞ。君がやってみせてよ。さあ、ねえ聞いて、一生懸命練習するのも大事だけど、もっと大切なことは自分を信じること。こう考えてみて。歴史上の偉大な魔法使いも最初は私たちと同じ学生だったの。彼らにできたなら私たちにもできるはず。ウィンガーディアムレビオサ。ウィンガーディアムレビオサ。ウィンガーディアムレビオサ。完璧だわ。シシエリック。それじゃあ実際に魔法をかけてみましょう。ワン、ツー、スリー。ウィンガーディアムレビオサ。ねえ、次の指紋は僕がやってもいい？挑戦したい、すっごい魔法があるんだ。もちろんやってみて。この間、ミランダ・ロスホークの基本呪文集を読んでいたんだ。そうしたら、見つけたんだ。とっても役に立つ呪文。それって、手加減するから心配無用よ。それじゃあ、お手並み拝見。ねえねえ、練習中よ。杖を取り上げるのはやめましょう。ここで問題を起こしたくないわ。そんなことより、さっきやろうとしていた呪文の練習をしましょうよ。どんな呪文？僕が挑戦したい呪文、火を起こす魔法さ。それは、あ、それ知ってる。呪文はインセンディオでしょ。そう、呪文はインセンディオ。この呪文の注意点が呪文集に書かれてあるんだよ。確か火を起こす呪文は魔法使いの生活でよく使われており、大変便利である。しかしながら、杖を一振りするだけで火を起こすその能力は周りの生徒に危害を与える恐れもあり、さらに教科書を燃やしてしまうことさえあるでしょう。よくできました。そうね、火を起こす魔法だから気をつけて使いましょう。あのトーチに火をつけてみない？あ、それいいね。インセンディオは大きな三角形。さあ、行くよ。ワン、ツー、スリー、インセンディオ。すげえ。今の火の大きさ見た？もっと大きくしよう。エンクージョン。
気をつけて。たった今この呪文の危険性について話してたでしょ。もうやっちゃったよ。ねえ、火を起こす魔法にも挑戦したし、何かもっとすごいことして最後浮かばない。いいわね。トランクの中に何か使えるものあったかしら。アワーハモン。そうね、何が使えるかしら。あった。ちょっと、それ僕の食べようと思ってたんだ。じゃあいいわ、リンゴなしでもできるから。カエルチョコを爆発させてみせるわ。ボンバーダの呪文で。本当に変わっちゃうの？ちょっと待ってて。もちろん。いくわよ。私、もっと大きい爆発を見せてあげるわ。本当に？パンプキンジュースを置いて、ボンバーダーマキシマ。変ね、一度も失敗したことないのに。よくできました。わかったわ、全員でやればいいのよ。ここにいるみんなで一緒に。そうやってみましょう。いいアイデアね。挑戦してみましょう。ここにいる全員で一緒に。みんなも杖の準備ができてるみたい。よかった、今こそみんなの助けが必要だよ。みんな、ボンバーダマキシマの杖の動きは、杖をしっかり握って、まずは左下に下ろす。そしてそのまま右回りで三角形を描いて、パンピングースに狙いを定める。みんなで一度練習しましょう。杖をしっかり握って、まずは左下に下ろす。そしてそのまま右回りで三角形を描いて、最後は爆発をイメージして、パンプキンジュースに狙いを定める。いい感じ、もう準備万端ね。3つ数えるから呪文を唱えるのも忘れないでね。大きな声で呪文はボンバーダマキシマ。いくわよ。ワン、ツー、スリー、ボンバーダマキシマ。大丈夫。おっと、笑い事じゃないよ。大事だったわね。それにしてもスリル満点だったね。そろそろホグワーツに戻った方がいいんじゃない。じゃないと誰か怪我しちゃうよ。そうね。皆さんどうもありがとう。また会いましょう。ありがとう、またお会いできるのを楽しみにしてるわね。この後もホグスみんなで楽しい時間を過ごしてください。ホグスみんなでたくさん楽しんでくださいね。